六六尾。今から500年も昔のこと、海龍という旅のお坊さんがいた。たまたま甲斐の国へ来たとき、山道の途中で日が暮れてしまった。仕方がない。今夜はここで野宿するか。海龍は道端の草の上に寝転ぶと、そのまますぐにいびきをかき始めた。どのくらい眠っただろう。もしもしと呼ぶ声に目を覚ましたら、一人の木こりが立っていた。お坊様、こんなところで寝てはいけません。ここには人を食う恐ろしい化け物がいて、これまで何人もの旅人が襲われました。よかったら私たちの小屋へ来ませんか。それはご親切に。海龍が木こりの後をついていくと、山の中に一軒の粗末な家が建っていた。家の中には案内してくれた男のほかに3人の男と1人の女がいた。貧しい身なりをしているのに、どこか礼儀正しく、元からの木こりとは見えない。海龍は思い切って尋ねた。皆さんはもしかして都の人ではありませんか。はい、おっしゃる通り。元は都の侍でした。お恥ずかしいことですが、訳あって人を殺してしまい、家来と共にこうして山の中に暮らしながら、自分の犯した罪を反省している次第です。一番年上の男が言った。よくぞ話してくれました。そういうお心なら、亡くなった方もきっとあなたたちを許してくださるでしょう。私もお経をあげて、亡くなった方の冥福を祈りましょう。そう言って海龍は夕食をいただいた後、夜遅くまでお経を読んでいた。もうすっかり夜も更け、隣の部屋からは物音一つ聞こえない。さて、私も眠るとするか。海龍は立ち上がって戸の破れから何気なく隣の部屋を覗いた。ややや。海龍は思わず息を飲んだ。なんと布団の中に首のない体が5つ並んでいるではないか。さては人食いお化けにやられたか。お気の毒に。海龍は恐ろしさも忘れて部屋に飛び込んだ。ところがどこにも血の跡がなく、どの体も動かされた様子がない。おかしいぞ。しばらく考え込んでいた海龍は、ふと六六尾の話を思い出した。何でも首の伸びるお化けが人を殺して食べるというのである。さてはあの5人が六六尾であったか。よし、もう二度と首が戻れないようにこいつらの体を隠してやれ。海龍は床板を剥がすと、首のない体を次々と下へ投げ込み、元のように床板をはめて外へ出た。外には何とも生暖かな風が吹いていて、その風に乗り人の話し声が聞こえてきた。海龍がその話し声の方に近づいていくと、ヒュードロドロ。5つの首があっちへゆらゆらこっちへゆらゆら飛び回りながら話していた。海龍は慌てて木の後ろに隠れた。あの坊主め、よく太っていてなかなかうまそうじゃ。
海流を案内してきた六六尾が言った。いつまでもお経を読まれていては近寄ることもできん。だがもうだいぶ夜も更けた。今頃はすっかり眠り込んでいるはずだ。誰か様子を見てこい。一番年上の六六尾が言った。女の六六尾がヒュードロドロ飛んでいったかと思うとすぐに戻ってきた。大変です。坊主の姿が見えません。それに私たちの体もありません。なんだと？一番年上の六六尾はみるみる恐ろしい顔になった。髪の毛を逆立て目をつり上げ歯を食いしばっている顔の恐ろしいこと。さすがの海流も背筋がぞっとするほどだ。体がなくては死んでしまうぞ。こうなったらとことん坊主を探し出し八つ裂きにしてくれるわ。五つの六六尾はものすごい顔で火の玉のように飛び交い海流を探し始めた。海流はそのまま動くこともできずじっと木の後ろに隠れていたが、ついに五つの六六尾は海流の姿を見つけ出した。よくもわしらの正体を見破ったな。五つの六六尾は一度に海流めがけて飛びかかってきた。海流は杖を握り直すといきなり一番年上の六六尾を叩き落とした。ギャーオー！六六尾は叫び声を上げ頭から血を流した。さあかかってこい。海流は杖を振り回して六六尾を次々と叩き落とした。それでも六六尾は血だらけの頭で再び舞い上がり、海流の喉首めがけて飛びかかってくる。だが海流も元は腕の立つ侍であった。五つの六六尾は杖で痛めつけられ、ふらふらしながら闇の中に消えていった。海流が山の上に戻ってみると、血だらけになった五つの六六尾が白い目を向いて転がっていた。さても恐ろしい目にあったものだ。海流は五つの六六尾に手を合わせると、夜明けの山道をゆっくりと下っていった。置いとけぼり。昔あるところに古くて大きな池があった。魚がどっさりいるというので、近くの村人たちがよく釣りに出かけた。不思議なことに明るいうちはめったに釣れず、日暮れ頃になると面白いように釣れ始める。ところが魚でいっぱいになったビクを引き上げ、いざ帰ろうとすると、どこからともなく「置いとけ、置いとけ」という声が聞こえてくる。まるで地獄の底から呼びかけるような声だ。それを聞くと誰もが青くなり、釣り道具も魚も置いて逃げ出すという。だからいつしかこの池のことを置いとけぼりと呼ぶようになり、近頃ではめったにやってくる人もいなくなった。村外れに三左衛門という人が住んでいた。肝っ玉が太く、めったなことでは驚かない人だ。なんだなんだ、そんな声ぐらいで怖がっちゃ何もできないよ。よし、わしが出かけよう。いくら置いとけと言われても必ず魚を持って帰るぞ。そう言ってある日の夕方、三左衛門は置いてけぼりへ出かけた。なるほど、夕方ともなると面白いように釣れる。夢中で魚を釣っていたら、あたりがだんだん暗くなってきた。
ビクの中も魚でいっぱいだ。そこでビクを引き上げ帰ろうとしたら、どこからともなく、置いとけ、置いとけ、という声が聞こえてきた。噂通り気味の悪い声だ。それでも三左衛門は、誰が置いとくもんか、と、ビクを握って歩き出した。すると向こうから、カランコロン、カランコロン。下駄を鳴らしながら美しい女がやってきた。女は三左衛門のそばに来ると、にっこり笑っていった。その魚、私に売ってくれませんか？とんでもない。これは土産に持って帰る魚だ。そんなこと言わずに、お願いですから売ってください。女は何度も頭を下げた。それでも三左衛門は承知せず、ダメだと言ったらダメだと声を張り上げた。その途端女の顔はみるみる恐ろしい鬼ババの顔になって、こんなに頼んでも置いとかんのかと言った。ふん、誰が置いとくもんか。三左衛門はそのまま振り向きもしないで、さっさと家に帰って行った。それでも家に帰ると、ほっとしておかみさんに言った。今日は恐ろしい女に会ったぞ。さすがのわしも肝を冷やしたわい。でも、ちゃんと魚は持ってきたぞ。するとおかみさんが向こうを向いたまま言った。その女、どんな顔をしていましたか？まるで鬼ババのように見えたが、暗くてよくわからんかった。それじゃあ、こんな顔と違うかい？おかみさんがパッと振り返った。なんとその顔はあの女とそっくりだった。お前は！さすがの三左衛門もそれっきり気を失ってしまった。しばらくしてやっと気がついたら、そこは自分の家ではなく寂しい山の中だった。もちろん釣り道具も魚も全部なくなっていたそうな。猫又屋敷。昔ある屋敷にとても猫の好きな女中さんがいた。ところがおかみさんは猫が大嫌いで、猫がそばに来ただけで殴ったり蹴飛ばしたりした。どうして猫なんか飼うんだい。早く追い出しておしまい。ところがいくらおかみさんに言われても、女中さんは猫を捨てようとはしないのだ。とうとうおかみさんが怒り出した。猫を捨てないのなら、お前も出て行ってもらうよ。女中さんはどうしてよいやらすっかり困ってしまった。すると、どうしたことか、猫が急に姿を消した。やれやれ、これでさっぱりした。おかみさんが喜んでいるのに、女中さんは寂しくてかなわない。毎日猫のことを思って泣き暮らしていた。ある日、旅のお坊さんがやってきて、女中さんに尋ねた。えらく元気がないように見えるが、どうしたな？そこで女中さんが可愛がっていた猫のことを話したら、そうか。猫を可愛がっていたのはお前さんだったのか。心配するな。その猫ならこの山奥にいるから安心するがよい。と言って慰めてくれた。女中さんはそれを聞くと、どうしても猫に会いたくなった。それで一日だけ暇をもらって山へ出かけた。
だが広い山の中、猫がどこにいるのかさっぱりわからない。あちらこちらと探しているうちに日が暮れてしまった。ちょうどそこへ木こりが通りかかったので、すみません。この辺に泊まれるような小屋はありませんかと尋ねると、それならこの道をもう少し登っていくがよい。と教えてくれた。教えられた通りに進んでいくと明かりが見え、大きな屋敷があった。どうしてこんな山の中に屋敷があるのだろう。女中さんが不思議に思って眺めていたら、中から美しい女が出てきた。私は可愛がっていた猫に会いたくてやってきましたが、日が暮れて困っています。今夜一晩泊めてください。すると美しい女はみるみる恐ろしい顔になって、お前も食い殺されたいのか、と言った。女中さんがびっくりして逃げ出そうとしたら、おばあさんが出てきた。娘がおかしなことを言ってすみません。さあ、遠慮なくここへ泊まっていってください。おばあさんは女中さんを抱きかかえるようにして屋敷の中へ入れた。でも女中さんは気味が悪くて体の震えが止まらない。そんなに心配しなくても大丈夫。安心して休んでいくがいい。おばあさんは女中さんにあったかいご飯を食べさせ、布団を敷いてくれた。ところがその晩のこと、女中さんが夜中にふと目を覚ますと、隣の部屋で何やら話し声がする。もしかして人食い鬼かも。女中さんは起き上がってそっと障子を開けてみた。だがそこには美しい女が2人すやすやと眠っていた。おかしいな。確かに話し声がしたけど。女中さんは思い切ってその次の部屋も開けてみた。そこにも美しい女が2人眠っていた。自分の部屋に戻ってしばらくすると、また話し声が聞こえてきた。じっと耳を澄ますと、どうやらおばあさんがあの娘に言い聞かせているようだ。あの女中は猫に会いに来た優しい女じゃ。決して噛みついたりしてはいけないよ。それを聞くと女中さんは思わず立ち上がった。するとここは化け猫屋敷。今に食い殺されてしまう。女中さんは慌てて荷物をまとめ、こっそり部屋を抜け出そうとした。そこへ一匹の猫が入ってきた。ふと顔を見ると可愛がっていた猫だ。まあお前。女中さんは怖いのも忘れて大声を上げた。よく訪ねてくれました。でももう私はあの屋敷へ戻ることはできません。すっかり年を取ってしまったので、仲間と一緒にここで暮らすことにします。そんなこと言わないで戻っておくれ。お前がいないと私は寂しくてたまらない。あの屋敷がダメなら他の屋敷で一緒に暮らしてもいい。あなたの恩は決して忘れません。でもここへ来るのは猫の出世なんです。ここは日本中から選ばれた猫がやってくる猫又屋敷。みんな人間にいじめられた猫ですから何をするかわかりません。今のうちにこれを振りながら
早く逃げてください。そう言って猫は白い紙包みをくれた。女中さんが外へ出るとどうだ、何千匹という猫が集まっている。女中さんが白い紙包みを振りながら歩くと、猫たちは一斉に道を開けてくれた。おかげで女中さんは無事山を降りることができた。さて、家に帰って紙包みを開いてみると、内側には犬の絵が描いてあり、不思議なことにその犬は本物の小判を10枚も加えていた。まあ、そんな大金どうしたの？おかみさんが驚いて尋ねた。そこで女中さんは猫に会ってきたことを詳しく話した。それじゃあ私も山へ行ってくるよ。女中でも小判が10枚なら、その主人の私は100枚もらえるかもしれない。次の日、おかみさんは女中さんの止めるのも聞かずに山を登っていった。やがて女中さんの言った通り、大きな屋敷の前に出た。もしもし、私は可愛がっていた猫に会いに来ました。今夜一晩泊めてください。大声で呼ぶと、中から美しい女が出てきた。女はじろりとおかみさんを見て、すぐ屋敷の中に引っ込んだ。代わっておばあさんが出てきた。おばあさんは女中さんと同じように、おかみさんにあったかいご飯を食べさせてくれ、布団まで敷いてくれた。さて、真夜中のこと。おかみさんは話し声もしないのに、隣の部屋の障子を開けた。なんと、そこには大きな猫が2匹いて、じっとこちらを睨んでいる。うえー！おかみさんは慌てて次の部屋の障子を開けた。そこにも大きな猫が2匹いて、じろりとおかみさんを睨みつけた。目がランランと光って、今にも食いつきそうだ。もう小判どころではない。怖くて怖くて息が詰まりそうだ。逃げようとしても腰が抜けて動けない。おかみさんが震えていると、そこへ自分の屋敷にいた猫が入ってきた。お前、会いたかったよ。さあ、一緒に帰ろう。おかみさんは必死になって猫に話しかけた。その途端猫は、白々しいことを言うな。よくも長い間、いじめてくれたな。言うなり、おかみさんに飛びかかって、喉笛に噛みついた。ギャー！かわいそうに、おかみさんは血まみれになって死んでしまったそうな。下駄の化け物。何歩か昔、ある村に履物を粗末にする家があった。その頃の履物といえば、下駄か草履がほとんどで、まだ靴はなかった。この家では、おかみさんが履物にうるさく、ちょっとでも下駄の刃が欠けたり、鼻緒が切れたりするとすぐに捨てさせる。だから、主人から子供まで、いつも新しい履物を履いていた。ある晩のこと、家の者がみんな寝た後、女中さんが一人で起きて縫い物をしていた。すると表の方から、カランコロン、カランコロン、花が3つに歯が2つ、と歌いながら誰かやってくる。こんな夜中におかしな歌を歌う人もいるものだ。女中さんが戸の隙間からそっと外を覗いてみたが、誰もいない。ところがしばらくするとまたも、カランコロン、カランコロン、花が3つに歯が2つ、という歌声と一緒に下駄を鳴らす音まで聞こえてくる。女中さんはもう怖くて怖くて眠ることもできない。とうとう朝まで
一睡もしなかった。おかみさんが起きてくると、早速夕べの出来事を話した。そんなバカな、大方夢でも見ていたんだろうよ。いくら説明しても、おかみさんは本気にしてくれない。本当なんです。嘘だと思うなら、今夜私の部屋に来てください。女中さんがあまりにも真剣なので、おかみさんも折れた。わかった。そんなに言うなら今夜お前の部屋に行こう。もし何事もなかったら承知しないからね。その晩おかみさんは女中さんの部屋に出かけたが、いつまで経っても変わったことがない。仕方がない。そろそろ休むとしよう。おかみさんが部屋を出ようとしたら、誰か歩いてくるらしく、下駄の音がして、カランコロン、カランコロン、穴が三つに歯が二つ、と歌い始めた。やっぱりお前の言う通りだ。でも、おかみさんは気の強い女で、女中さんのように怖がったりしない。私が正体を見届けてやる。そう言って嫌がる女中さんを引き立て、戸口のそばに立ち、細く隙間を開けさせた。するとどうだ、大きな下駄の化け物が歌いながら表を歩き回っている。カランコロン、カランコロン、穴が三つに歯が二つ。しばらく歩き回っていた下駄の化け物は、ゆっくり裏に回り、物置のあたりで姿を消した。おかみさんはその後をつけ、思い切って物置の戸を開けた。なんとそこには、これまで捨てた古い下駄が山のように積み上げられていた。そんなことがあってから、さすがのおかみさんも履物を粗末にしなくなったそうな。